こんにちは。こんにちは。こんばんは。ねむねむボーイのひなりです。たくみです。はい。はい、今日はですね、はい、このくらいのね時期になると、そろそろ始めなきゃなって思うことがあって。はいはい。毎年ってこと？毎年だね。これ。それがダイエット。ああ、夏に向けて。ああ、そうそう、ダイエットやんないと。まあでも男のあれだよね、腹筋割ろうと一緒だよね、多分。そんなこと考えてんの？考えてる、考えてる。毎年考えてる。全員考えてる、男は。聞いたことない。男は毎年考えてる。本当に？うん、うわ、今年腹筋割ろう。考えてみる。毎年。割ったことは？ないよ。高校生くらいからかな、足痩せをね、はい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 、したかったわけよ。いつも言ってるよね。そう、ずっと言ってるんだけど、これに関してはマジ年中。特に私なんか、普段見える範囲は、割と、うん。細いよね。そう。太くないの。この見えない部分、太ももだね。太ももとお尻にかけてみたいなとこがね、太いのよ。最近ちょっと始めてるんですよ、足痩せを。すごい。今年こそはと思って、うん、でしかも結構家にいる機会が多いから、仕事しながらとかでもさ、体伸ばしながらとかさ、ね、そうそうそう、足痩せのダイエットを結構私ツイッターのその出てる、うん、見まくってるから、うんうん、エディスグリの足痩せリスト作成したので、みんなね、今家にいる暇な時間に、せっかくならこの残り3ヶ月の夏にかけて痩せたらいいんじゃないかなと、ね、あとなんかやんなきゃっていう気持ちになる。ということでやっていきましょう。行こう。はい、ということでここからはですね、私が動くので私しか映らないです。たくみくんはここにいるので、ちょこちょこ合いの手を挟んでね、はいはい、邪魔だなください。はい。でまず言いたいのが、足痩せにも2種類あると。で、一つはマッサージによる血流循環だったり、セルライトをなくすとか、うん、そういうリンパを流す、そうそう、リンパを流したりとか、そういう形による足痩せ。もう一つは筋トレ、走るとかとはまた別のストレッチだったりとか、運動することによって痩せる。で2種類あるんですよ。まずはじゃあマッサージから。基本的に私マッサージはお風呂でやってます。ほう。っていうのも、マッサージをするときって手でやるとすごい摩擦が強くなっちゃうから、オイルをつけたりとかクリームをつけたりとかしてやらなきゃいけないんだけど、なんせ私は何かを体に塗りたくるっていうのが得意じゃないというか苦手なんですよ。塗りたくる、なんだろうな、ベタベタしてるのが嫌で、お風呂上がりにとりあえず保湿をするのはすごい大事なことなの分かってるんだけど、それで寝れなくてすごい気持ち悪くなっちゃって、うん、せっかく洗った何もない素肌に何かを塗るっていうのがすごい抵抗があるので、基本的にお風呂で体を洗ってる時にボディーソープをつけてるとやっぱりドゥルドゥルなのよ。でその状態でやるようにしてます。ということで、お風呂での私のマッサージを説明していきます。今日はこれメディキュット的なやつで、このメディキュットはたくみくんのママから今もらいました。説明するときにちょっと生下と抵抗ある人もいるかなと思って、この状態でやります。ちなみに下もなんか履いてるんで大丈夫なんですけど安心してください。そう、安心してください。履いてます。まず一つ目が、私なんか変なちっちゃい椅子みたいなの座ってるのね、あのお風呂にある。それでこうここにこう乗っけると。で足裏のマッサージ、基本的に土踏まずのところと、あとなんかまあよくヒールを履く人とかはあると思うんだけど、この指の骨の付け根あたりにかけてこうちょっとマッサージをしていって、足のコリを取ります。片足ずつ基本的にはやってます。足裏のマッサージが終わったら、今度くるぶしの付け根をねじる、ねじる。でここら辺にもリンパ的ななんかあるらしくて、ここも血流を良くするためにねじったりちょっと押してみたりとかして流す。で私が思うのは、このくるぶしが細いと足がすごく細く見える。ふくらはぎってちょっと膨らんでるじゃない。で一回くるぶしがへこんで靴になる方が、足がスラッと見えるの。だからここは念入りにギュッギュッとした方がいいし、このマッサージはねすごい気持ちがいい。でこれを 2,30 秒くらいかな、特に回数とかは決めてなくて、なんとなくほぐれたかなって思うくらいまでグググググってやっていきます。で次がふくらはぎですね。ふくらはぎの甲の方を、指をなんかちょっと豚みたいな感じにして、真ん中の骨を分けて両サイドをグーッと上げていく、まあ、20回くらい。であんまりグッてやりすぎると、人によっては多分あざとかがすぐできやすいので、あと骨の上も痛いから、そこを分けて両サイドをグーッて上げてあげて、まあ力は痛くない程度にしてあげるのがいいかな。これを20回したら、今度はふくらはぎの後ろをこうやって揉み上げていきます。チュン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 って、下から上にかけて、あの親指でグッて押していきます。普通にこれも気持ちいい。でこれも10回くらいやったら、手をグーにして後ろをトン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 、これ3回くらいやって、あとは手のひらで挟んでうねうねさせるの、すりつぶしみたいな、30秒くらいやってます。これ気持ちいいからずっとやってられる。でそれが終わったら、今度は膝をさっきの豚さんの指でまた両サイド、お皿の脇をこうクーってやって丸く囲む。これも10回くらい。膝の裏、両親指でグーって5秒間くらい押すの。これは
3回くらいやってます。ツボ押しみたいな感じか。そう、ちょっと痛いの。ツボが押されてる気分になる。ツボがあるのかな押されてる気分なの。で、でもまあここが私は一番重要。ここまではなんかいい感じにほぐしたいな、日頃の疲れを癒したいなみたいなところなんですけど、ここからはちゃんとやる。太ももの後ろをさっきの同じグーでジュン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 5回ぐらいやります。で、あとはグーのここの拳のところでセルライト潰す。で、これが部屋とかで何もつけずにやるとめちゃくちゃ痛いんですよ。ただやっぱりクリームとかがついてて滑らかだと痛いんだよ。もちろん痛いんだけどまだやりやすいっていうのがあって、これ多分やるのすごいきついんだけど、ここにセルライトってめちゃめちゃ溜まってるから、あのよくね絞るとか言うけど、これだとねめちゃくちゃ痛いの。私はこれで全部流して潰していく作戦で全体をこうやってやってます。めっちゃ頑張るときは1分くらいやるけど、痛くて嫌になって30秒くらいでやめることが多いダメじゃん。でこれをやったら、あとは手でこうギュッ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 ってちょっとセルライトを潰していくイメージで、基本的にはなんか押したり、そうね、これが以上です。で、最初をこれ順番わかんなくなっちゃうってなってたんだけど、まあ、自分なりにこれいらないなとかこれ必要だなっていうのを、まあ、工程を省いてったっていうのもあるし、マジで毎日やっていくとねもう覚える。1回目2回目くらいは、まあ、携帯をねお風呂に持っていけるタイプの子は一緒にやってほしいし、まあ、もしくはあの、うん、お部屋でね一回やってみてなんとなく覚えてからでもいいし、今とかは結構お風呂にゆっくり入れるからあのお風呂にいつも時間をかけてもいいのかな。そうだね、確かに思うので、リラックスタイム、ぜひせっかくならやってみてほしいなと思います。で、お風呂に私使るんですよ結構。そこで携帯いじったりとか動画を見てたりとかいろいろしてるんですけど、その間足の裏をくっつけた状態でこうやってやると股関節が伸びるんですよ。開くだね。そうそうそう、それをした状態でいじってる。だから横向きに入ってるの私はお風呂に。すごで、こうすると自然と背筋が伸びる。横になるからよっかかれないし、この状態だからバランス取るのにまっすぐの方が絶対楽なんだよ、うん、だから股関節を伸ばした状態でこうやって携帯をいじってる。で、こうやってやってると結構きつくなってきて、超無駄な時間過ごしてる気分にはならないから、これも大事な、そうそうそう、運動してるって思える。本当だったらね、こうやってギュッギュッて押したりとかするのも大事なんだけど、手がね、こうやって見てるからいじれないから、こうやってこう両サイドをこうグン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 ってやることによって、あの気持ちこうちょっと伸ばされるわけですよ。こうやってやりながら私はお風呂に入ってます。めちゃめちゃやばいど、なんか映像じゃないこれ。やばいやつだと思う。下半身水色やろってな感じでございます。今のが、まあ、マッサージで、まあ、そのままの流れでいくと、お風呂上がってメディキュットのお尻サポートなんちゃらかんちゃらうんちゃらかんちゃらみたいなのがあるんですよ。長い名前。タイツタイプのやつがあって、通常お尻くんね。そうそう。でそれを買ったんですが、これはねすごいいいんだけど、履いてるとどんどん痒くなってくるの。締め付けられる状態が痒ってなってきて、履いて寝ていいやつなんだけど、そのお尻くん履いて寝たいのにお尻くんが履けなくて今悩んでる。で、たかみくんにもお尻くんを履き忘れて寝ちゃうことが多いから、お風呂上がったらお尻くん履いたって何してねって言ってんだけど、それを送られてきても、うわ履きたくねってなって今まだ履けてない。なんだよ、いやまだ言って言って、わかった、うん、で頑張、じゃあこれを機に、俺も2回くらい蹴ってこないこれを機にお尻くん履こうと思います。えらいです。じゃあ、2つ目の筋トレの方やっていきたいと思います。で、基本今はお家にいる時、仕事中はさっきみたいにあぐらをかいて伸ばすためのあぐらね、をしてる、そうそう、状態で足のかかとと股関節を近づけた方がより効果があるので、こう近づけて背筋を伸ばして、まあパソコンをいじってるのでここは触れないんですが、まあこういう感じでまた怖い怖いやってます。で、こうやってやってるだけで本当に伸びるのでおすすめ。で、股関節が伸びてるとやっぱりマッサージをした時とか運動をした時に効果があって、逆にそこが伸びてないと運動をいくらしても効果が得られないんですね、うん、なので暇さえあればこう股関節を伸ばしてあげて、あの足を開いてね、こうやってやるのも大事なんだけど、ここら辺が硬い人、ここら辺が筋が伸びてすごい痛いって思う人はテレビ見ながらでもいいし携帯いじりながらでもいいけど、こうやって伸ばしてあげると本当に徐々に伸びていくから、これはね私がもう実感してる。これをやればやるだけ伸びます。で、まあこれを常日頃しているっていうのと、それとは別にお風呂上がりとかテレビを見ている間に運動しているのが、寝っ転がった状態で膝を立てて手をこの下にこう置くね、自然に置く、自然に置いてお尻を上げる。で、これが下がってても意味ないし、上がりすぎてでもあんまり意味がなくて、ここがまっすぐになってるのがすごい大事で、この状態のまま、きつくても無理ってなるまでキープ。この状態でテレビちょうど見えるの、
テレビも、うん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 、見えるし、携帯も全然いじれる。ふうふうってなるんだけど、携帯いじってたりとか、まあ、漫画読んでたりとか、テレビ見てると、まあ、より割と集中力が分散、ね、想像されて続く。で、こうやって下がってきちゃうのが問題で、下がってきてるかもって思ったらまたこうやって食ってあげるようにして、ね、そこだけ気をつけて、ひたすらこう、これやる。で、これやると、足全体に力が入るの。お尻にも今これ力入れてるの。うんうん、で、お尻もなんか力入れずに、ちょっと緩められるんだけど、こう、キュッてすると、締める感じね、より、よりお尻がこうちょっと鍛えられます。で、お尻筋肉痛になります。使わない筋肉だね、多分普段。そうそうそう。で、足は、ちょっと開いてあげてた方がいい。肩幅ぐらいには、今足が開いてる状態だから、開いた状態でやってる。これが多分一番私がやってる筋トレで、それ以外には足を横にした状態で上げる。ああ、これあれだね、よくあるやつだね。そうそうそう、これね、なんかね、側面の筋肉が鍛えられる。これは基本的にここだよね、多分体幹と側もも、側もも、内ももじゃん。内もも、これは私結構きつくて、さっきのよりも続けられない。なるほどね。1分ぐらい断念しちゃうんだけど、こっちの足が疲れたら反対の足にする。これはね、足を閉じた時に太ももがくっついちゃうタイプの人、私もそうなんだけど、スラーって立った時にさ、太ももだけピンってなってるんですよ。そこが開くらしい。 なので私はこれを運動してます。あと、これは筋トレではなく、先ほどと同じ筋を伸ばすってとこに入ると思うんだけど、足の太もものここを伸ばすのって多分すごい大事で、私は昔バレーボールの方やってて、うん、それがすごい中腰になることがね、すごい大事だと。そうだね。そこで多分太ももに筋肉がすごいついちゃって、痩せづらくなったのね、太ももが、うん、でそれってなんかここが伸びてないのも原因らしくて、膝を内側に入れて、で片方は伸ばすっていう状態でこれ放置するんですよ。でこれ最初、全然ただのお母さん座りの半分バージョンじゃんみたいな思ってたんだけど、30秒か1分ぐらいしてくると、どんどんここら辺がね、伸ばされて痛くなってくる。痛くなるよね。そう。うわぁ、ちょっと、伸びすぎて痛いかもってなったらやめて、反対側をやるっていうのを繰り返すと、なんかね、ここがちゃんと伸びてるのがわかるし、私これやってるとすごい筋肉痛になるの。次の日起きた時にここがね、痛いの。すごい伸びてるの。これも、もうほんとただこの状態でいるだけだから、まあ、テレビ見ながらでも携帯いじりながらでもいいし、うん、なんなら寝る前でもいいの、はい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 、寝る前ベッドに入って、はい、あー忘れたわ、なんかいろいろ今日やろうと思ってたのに忘れたわって思ったら、これだけでもやってほしい。これだけでもやるかやらないかで多分ここが伸びるから、まあ、2、3分だもんね、両足やっても。そうそうそう。でこれもさっき私があぐらをかいて股関節を伸ばせたのと一緒で、多分これが伸びてないと結局いくらやっても意味がない、うん、運動をやっても意味がない状態になっちゃうので、ここをまず伸ばしてほしい。なるほどね。私はこれ一番好きな運動とかストレッチかといったような感じでございます。はい、ということで今日は、はい、足痩せマッサージを一緒にしようという動画でございました。で多分説明がねちょっと早かったりとか、いや今やってんのにっていうね、一緒にやってくれてる子はちょこちょこ止めてね、そうだ、動画止めながらね、止めながら見てもらえればいいかなと思います。そうですね。でこの結果は一応この日かな、一回ちょっと写真を撮っといて、ちゃんとわかるように、うんうん、写真を撮って3ヶ月後とか、まあそうだね、夏前にまたね報告動画で、その時にみんなもやって、いや私も頑張ったんだよと、一緒に頑張った子がたくさんいたら私も嬉しいなと思うし、お家でね暇をしてる子も多いんじゃないかなと思うので、うん、ぜひ足が綺麗だとね、お洋服は着れるし、まあそうだね、キーニーパンツは履けるわ、ヒールは履かなくてもペタンコ靴で出かけられるし、ボトムスで、私足太いからこれ履けない、これ着れないかあるってすごい悲しいと思うの。努力をすることでね、少しでもみんなが好きなファッションを着れるといいなと思います。そうだね。はい、はい、ということで、はい、初めて自分のセルライトを潰してみた時に、うわ、これ全部油だと思ったら、なんかめちゃ気持ち悪いなって思った方は、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。